ある日、翔太郎はくしゃみをした。ここである疑問が生まれた。どうしてくしゃみをすると目をつぶるのだろう。そうだ。奴らを使って実験しよう。京都行きまーす。チェンジ。はい、裏剣いきます。いや、まだよ。俺はまだ戦える。まだ回えるよ。涙泣かないで。公平いきます。目つぶっちゃったね。無理やって。目開けたままくしゃみしてほしかったな。もう一回行く？もう一回いきます。もう一回。勇者やな。いやそこで止まることある？行くぜ大輔行くぜ。終了。ほんまに弱すぎやろみんな。